はい、皆さんこんにちは、こんばんは、井上雅弘です。なんか今日ですね、バンダイさんと東映さん経由でなんか荷物が届きました。1個がコンセレの箱で、もう1個なんかよくわかんない箱なんで、ちょっと開けてみたいなと思います。な、靴、なんか靴っぽいの2足と、あ、 T シャツ来ましたね。あとは何もないか。全部で T シャツ6枚。あ、でも同じのも入ってんのかな ?6 枚と、靴2つ。で、これ、軽いぞ。コンセレかこれ。これも同じの入ってる。コンセレではないんだ。なるほどね。これは、宣伝してくれってことだと思うんだ。じゃあ、紹介しましょう。え、でも俺、あれよ。別に、こういう系顔に出ちゃうから、なんかあんまりこう変なものだったらいいって言えないタイプだから、まあその辺はいいよね。開けます。あ、袋が入ってて、あ、なるほどね。あ、ディケイド的な靴だ。おお、派手。マゼンタ靴ですねこれは。え、じゃあこれは一緒か。サイズ違いってこと？これ 27.5 だ。僕足のサイズ 27.5 なんで、多分これだと思うんですけど、これ何センチだ？これが 28.5。 8.5 はでかい。なんかね、まずね、ここに変身って書いてる。なんかこれジサリスっぽくね、ここ後ろにね、見て、ノットピンク、マゼンタ。あ、ピンクじゃない、マゼンタだっていうことですかね。まあでもこの内側ピンクだけどね、この内側ピンクなんだけどな。この内側ピンクで外側がマゼンタっていう、まあちょっとこうピンクとマゼンタの違いが分かりやすいような感じですかね。え、なんか QR コードある。何これ。え、あー、あのね、 QR コード読み込んだらね、仮面ライダーディケイドが出てきて、なんかね、情報出てくるわ。変身者角谷司、パンチ力4トン、キック力8トン。あ、なんかいろいろ出てくる。で、ちょっと気になるのから開けてきますか。これとこれのバージョンが同じで、白と黒ってことだね。じゃあまあ黒を見てきますか。あ、生地結構良さそう。生地結構固めです。ディケイドのカードがあって、でジャストアパッシングマスクドライダーキープインマインド、通りすがりの仮面ライダーだ、覚えておけっていうのが、まあ、英語になってるってことですかね。あ、まあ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 、ワンポイントで可愛いんじゃないですか。種類的にはあれか、白と黒があるから、こっちは白紹介しようかな。あ、生地は同じですね。生地は同じで、あ、なんか背中にバーコードある。こっちは背中にバーコードじゃなくて、ここにあのガンバライドカードの、まあ、今ガンバレジェンスか、なんかバーコードみたいなのがここにありますけど、こっちはそれがない代わりに背中にバーコードですか。え、これ一見ディケイドって分かんないね。デストロイエブリシング&リンクエブリシング、全てを破壊し全てをつなげみたいなことですね。これとかも、これとかもなんだ、これ何のデザインだろう。ああ、これ背中にはあのフィルムですね。これは一応ディケイドの顔的なノリなのかな。これわからん。これはデザインがわからん。ディケイドのなんか顔がボケてます。一見ディケイドってわかんないです、これは。なるほど。じゃあこの3種の中で一番気に入ったのだけ着てみますか。まあ、じゃあちょっと外行きますか。はい、てことで着てみました。どうですか？足、Tシャツ、どう？ディケイド感すごい。ここから見てもディケイドってわかります。ディケイドってわかる。で、しかもね、ちょっとね、開けてみて気づいたんですけど、ちょっと来てくんない？なんかね、ライダークレストが入ってたんですよ。
まあ、これ多分クーガだけじゃなくて いっぱいいろいろ入ってるんですけど、多分ディケイドまで10枚入ってるのかな。これ何に使うかって、さっき QR コードあったとこあるじゃん、あそこにね多分入るんだよこれ。これで靴を多分仮面ライドできるみたいなイメージで、まあ、日によってだから別の入れてもいいっていう感じだよね。じゃあ片方クーガ入れときますかどう、おなんかなんかあなんかなんかちょっとあなんかちょっとキック力上がったかもしんないなこれ、あなんかキック力上がってるわこれ、あなんかキック力上がってる、ライダーキックできるかも、あライダーキックできるわこれ、うんライダーキックできる、はい、ってことでどうでしょうか。あのこの靴を買うとまずピンクとマゼンタの違いが分かるのと、クーガからディケイドまで仮面ライドすることができます。で各ライダーのライダーキックが使えるようになります。あ軽い軽いあ軽い軽い軽い運動靴なんで、まあ、ランニングシューズとかにするのはいいかもしれませんね。これを送ってくれた担当者さん頑張って売ってくださいあのインスタに画像載せとくんで、それは好きに使って構いません。ということでバンダイさんから荷物が届いたということなんですけれども、ディケイドの靴でした。まだね。